こんばんは。ドラト3やっていきます。今日はDC スーパーシリーズを可能であれば全部やりたいが、まあ無理だろうな。なんかこの辺で力尽きるとは思うんだけど、うわ多いな。まずやっていこう。なんかね、遅いマシンの方がいいんだけど、グループ B、めっちゃ早いんだけど、グループ B って運転してみるか。DC スーパーシリーズ。モンスーンコンディション？台風が来てるとか言ってますけど。あるんだ。北欧にもフィンランドにもモンスーンが来てんのか。あ、確かに路面はもうズブズブですね。あー、しかもなんかあれじゃん、落ちるじゃん。これ時々観客が横断してんのがいいよな。なんだろうな、すごい接近したいんだよな。やっぱりさ、新しいラリーゲームだとさ、横転したりしたら観客が助けてくれるみたいなモーションって入ってんだろうか。なんかダート系のフランチャイズって大きいところで3つぐらいありますよね。 WRC と、まあダートとダートラリーかな。まあ昔はセガラリーとかありましたけど、あと V ラリーはでもフランチャイズが活発かって言われると何とも言えない。レースゲームってね、なんか一日のうちちょろっとやるのにはちょうどいいんだけど、やり込むほどやるかって言われるとヘビーユーザー以外はなかなかね、なかなかやり込もうとは思わないんじゃないかなって思うんだけどな。今まで獲得した実績でここまでプレイしたのはこのゲームに限っては全体の 4.3% ですよ。まあどんなに辛くても、なんだろうね、 RPG とかだと、まあ、20% ぐらいのクリア率はあるから、まあそれを考えるとやっぱり途中で飽きるんだろうな。まあスポーツ系のゲームもそうだよね。野球のゲームでペナントレースモードとか、そうだな、キャリアモードとかやると、まあ1年持つか持たないかぐらいでやめちゃいますからね。まあ同じことの繰り返しな上に難易度下げると簡単すぎてつまんないし、上げると難しすぎてつまんないから。おっとっと、ごめんごめん。あれ？ちょっと待って、今、道確認しよう。これはさ、
どっち行くのが正しいんだろうな、これ。もともとが。まっすぐ行っても、行けるけど、多分手前で曲がってよかったんだと思うね。で、リスタートしよう。うん、手前で OK だね。道がすごい悪い。なんか別にそんなに影響ないけど、そんなに穴にはまっても跳ねないけど、これ多分リアル思考だったら多分吹っ飛んでますよ車。あの穴はまったら、まああの時速60キロぐらいでも雪国って結構ね、春先ってアスファルト穴開いてることが多いんですけど、なんか すごい衝撃きますからね。あー、待って、道が分かんない。うわぁ、あ、危ない。ノルウェー。ノルウェースノー、これはやばいでしょう。まあスーパーシリーズ多分今までの総決算的な要素はあると思うから、なんかジムカーナとかさ、辛いだろうな。ヘッドトゥーヘッドも4試合ぐらいするんだろうな。やばいな、長期戦だね。Medium right. Easy left under bridge.
やべえ。マジ事故で、マジ事故だったね。いやー、これは、よくある系の事故だね。怖いね。ハンドル操作誤った先にちょうどある電柱。いやー綺麗だ。なんかアートオブラリー的な綺麗さがあるね。道も走りやすいし。待って、くそー、これは自走できる。なんかコースむずくなったな。なんかよそ見っつうか余計なこと考えてると今日突っ込んでるな。コース通ったことあるわ。逆走してんのか。危ない。
あれ、なんか止まったぞ今。なんか忖度されたな。今止まったね、いきなり。ピーピー。よし、長いぞ、多分ワンステイが。ジムカーナー？待って、横にアルティメットジムカーナーがいるんだけど。やばくね？あ、っていうか全部アルティメットだ。あ、アルティメットラリー、アルティメットラリー X。オッケー、わかった。ほんとだ、アルティメットだな。長いのか、全部。やべえなあ、これ。これは2本立てだね、多分。全シリーズクリアするの2時間、2時間半あればって感じじゃない？あ、そうですか、そうですか。全部アルティメットね。究極のね。究極のアルティメットね。何にも面白いこと言えないわ。なんか面白いような雰囲気のことを言うと、ちょっとなんかちょけてるような、ちょけてるっていうか調子のちょけてるっていうこともこっちではあんまり方言では言わないんだけど、なんか調子乗ってるみたいになるからあんま好きじゃないんだよな。まあ、たまに出ますけどね。年相応の振る舞いをしたい。年相応の振る舞いをしたい風です。ダメだ。終わったな、ワンミス。今ね、なんかヒカキンのことを考えてましたね。俺ってヒカキンの動画って最近何にも見てないな。ヒカキンの動画
で、見たことあるの、クレーンゲームと、なんか、マンションに引っ越したときに、リモコンが20個ぐらいあるような、そういう動画しか見たことないなってことを考えてたら、スピンしました。あー、大変だなこれでも。なんだろうな、なんかもう禅の世界だよな。禅とも違うな。でもなんかこう、全然程度違うけど、求道者的なね。なんかそういう気持ちにはなったりするんだよ、正直。危ない。
ここまでで、30分弱。やっぱりそうだね。一回でクリアはできないな。今日なんかジムカーナぐらいまでは行きたいなーって思うけどね。ロサンゼルスメモリアルコリジョンじゃないんだろうな。コリジョンは衝突だから。よし。最後あれかな、渋谷？ああ、スメルターか。スメルターなのかな。まあ俺はスメルターと認識してますけど。ここもね、よく使いましたね。ごめん。
よっしゃ、終わったー。あと2つくらいはいけんのかなー。2つ、まあ1個20分かかんないぐらいだろ。You've been invited to compete in the final challenge event of the season. Don't start ignoring your driving. 何スピードダウン345もしかして。そんなことある、やっべー。トレールブレーザー、これ長っ。長いな。まずいDC、 これ走りづらかったんだよな。なんか派手なマシン行くか。なんかないな。なんか前の出っ張りがすごいマシンあったと思うんだけど。ないじゃん。そんなにないな。あ、これかな？オークレーレーシングかな？前の出っ張りがすごそうなの。すごそうだね。いや、でも、だいたいみんな、7、8キロあったからな。長いぞ。なんか、こんなのでよくオフロードとか、雪山走るよな。もうミニ四駆だもんね、見た目は。そんなに走りやすいわけでもないんだよな。多分直線が速いんでしょ。でもエアロついてるからな。
これ後ろから追いかけるの楽しそうだな。必ず一番最初は先頭だから、先頭はあんまり面白くないじゃん。後ろから追いかけていって抜くのは楽しいよね。あー突っ込む。終わったうえ、びっくりしたー。でもホース84だって。おー、マジか。びっくりしたな。いやー、びっくりした、びっくりした。あーもう。
全然うまくいかないな。ああ、もうなんかもうみんなダメだね。すんごい滑るんだけど。まっすぐ走らないんだけど。というかあれだ、ブレーキかけて止まんない感じやな。よし。ここ見えないんだよね、なんか。おー、よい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 、ひっくり返ってた。
ああ、窓がない。ドアがない。前の車。危ない危ない危ない、うわー終わった。事故多いな。あ、待って待って、そこじゃない。危ない。まあいいや、結果オーライ。事故多いな。終わった。ああ、まだあったか。もうステージ完了したかと思ってた。スターターのおじさん、自分の時だけ旗振ってくれないんだよな。危ない危ない、終わった。あー、うまくいかないなこのマシン。おー、ひっくり返ってる。
よっしゃ、終わった。終わった、終わった。Okay, you're looking really good. You're right on target to qualify for the final. Yep, you're driving in the top of the field, just like I knew you could. フラッシュバック5回使ったってことか。This is fantastic. You qualified for the Super Series final. When I signed you, it wasn't because I thought you could win a lot of races. It was because I knew you could win this race. Yeah, this is the big one. You think you're ready? I know you're ready. The time has come, mate. Time to give 'em hell. ビッグワン。どうする？一個飛ばしてジムカーナ今日やっとく？ランドラッシュはトラックだろ？これ根気でいけるな。やっぱそうだよな。4つあるよな。ジムカーナやるか。うん、ニクソン。うちにはニクソンがいるから。ニクソンがあればまあなんとかなるだろう。ジムカーナーってなんかこう、精神力使うんですよね。なんか作業が細かいんで、他のレースそんな細かくないんですよね、ほんと。いいっす。ダメだな。いやもう終わっちゃうか。待って、あーこれはミス。やっぱりそうだよね。なんかこう2倍にして取りたいよね、せめて。Yes. これでもう行ったでしょ。行ってるね。オッケーオッケー。
まあ、ずっとケンブロックが1位にいるね。あー、ここか。ここはね、ここで結構癖があるんですよ。意外とひどいんでね。OK だね、あと1試合。終わった。あとスピードラン2個連続も結構厳しいですよね。厳しいと思うな。勢いでやるか、スピードラン2個で。明日とかファイナルと、まあトラックレースはそんなに頭使わなくていいから、これマリーナデュエル3、あ、ヘッドツーヘッドか。ちょっと、スピードラン見に行きましょう。まあ、ゴールド取れればゴールド、取れなくても、まあ、シルバーぐらいは取りたい。最悪ブロンズ。Well, don't...
ああ、オッケー。ん？ん？うん、ちょっと待って待って。これ無理だな。ちょっとまずはコースを覚えることに特化して。なんか車が結構揺れるな。シルバー33秒で、ゴールドが 32?32 か。いけるんじゃないかな。いけなかったら終わろう。うん、なんか満足した。今日どうする？もう全部やっちゃおうか。それでもいい気がしてきたな。あ、そうだ、あ、終わったか、終わったかもしれない。終わってない。よしよし、危なかった。A gold medal. フォードフィエスタジム3。今みたいなやつだと結構楽、楽しいね。くるくる回ったりドリフト決めないといけない系だときついわな。クリアタイムも40秒だから短い。うわー、スタートこういう感じ。あーあー、はいはいはい。あー、細かいわ。ちょっと待って、細かいな。ちょっとまず最初コースを覚えようか。最初がかなり細かい。で、後半。ほうほうほう。あー、なるほどね。で、32秒。スタートのくるくるですね。ここだね。まあ十分かな。うん、十分十分。お、DC チャレンジャー。結構ここに来て、多分この分野を全部やりましたショーみたいなね。そういう実績のロックガチガチきますね。今日もう全部やるか。ここまで来たら。ランドラッシュトラックで。7の6。どうしよう。まあ、どれでもいいんだけどね。長かったな。なんか体感すごい長かったな。もうでも終わりが見えてきた。いい感じだ。よし。2時間以内に終わるか。これが1レース多分10分弱かける2で20分で、ヘッド2ヘッドがまあ3分かける3みたいな。ういし、ちょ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 、ごめん。
Your fans will go nuts when they see that. ああ、そうか、これで終わりじゃないんだもんね。もう8ラップあるんだもんね。やべえな。やばいね。いや、時間に換算するとそんなに経ってないんだけど、なんかほんと終わらないような気がしてくるね。同じ景色ばっかり見てるとね。でもこういうのが得意な人がいるんだろうな、世の中にはな。勉強の問題集なんかも要は景色変わんないからね。終わった
これやってヘッドトゥヘッドか。まあ確実に前には進んでるっていう感じはするけどね。なんかもう動画回ってないんじゃないかっていうくらい素のテンションでいろいろなんか考えてたな。昔のこととかこれからの人生を生きるための心持ちとかね。なんか座右の銘をさ、明日死ぬために今日を生きるっていう座右の銘にしたらかっこいいんじゃないとかって思いながらぐるぐる回ってましたね。あとはなんか高校時代に振られたことを思い出してました。はーい。ああ、高校時代に振られたことを思い出したな。しょうもないな。実績のロック解除されそうだけど。ないか。ようやくでかいやつの、ラストですね。つらかったなぁ。まあ、決して全てが面白いとは言えないですね。まあ、辛いは辛かったですからね。終わんないんだもん、いくらやっても。で、これをやったから何になるわけでもないしさ。そうな、なんか自分の実力とか、まあましてやお金になるとかあれば多少気も紛れるんだろうけど、なんかそういうことでもないから、もう YouTube 活動って。なんか、中途半端で終わらせておくと気持ちが悪いのでやってますっていうのは、まあかなり本音に近い。1回戦の相手がシグか。シグ早いんだよな。多分勝ってると思うけど2位のままだな。あー、何これ、長いのか。あー、4周するんだ。すご、見た目上。そういうことか。ああ、さすがファイナル、これで一周なんだ。ああ、でも勝ってるよな、ずいぶん。これで一周か。そうだね。あ、でも勝ってんじゃないかな。だいぶだいぶ稼いだと思うよ。2度あれ、でもあれだな、ポジションが2位になった。そんなことないと思うんだけど。Easy left. Easy left.
オッケー。なるほどな、ラップ。そうですか。これステージ変わりそうだよね。ずっとモナコで行かない感じするよね。ああ、ずっとモナコだった。決勝3ラップぐらいするんじゃない？これで準決3で決勝4ラップだったらセンスないわ。せめて223か222だろうな。まあ、ワンチャン決勝225でもいいけど。オッケー。ふぅ。夜か。まあこれでもね、このコースそんなに難しくないからね。まず路面が乾いてるのがすごくいいですよね。そんなに差がついてる？
早いな。あんまり差がついてない気がする。プラス4秒。ああ、大丈夫だ。差つけた。イエス、終わったー。とりあえず一区切りついた。なんか端っこに70個ぐらいのミッションがあるやつもあるけど。おー、イエスイエスイエス。I'm sad the dirt tour is over. All good things must come to an end, Ellie. I know, but I think this is only the start for our driver. Who knows what they'll be moving on to next. It's been a pleasure. And don't forget about all the cool stuff we've left for you.The guys at Battersea are just begging to see you do that corkscrew jump again. You're proud of your masterpiece, aren't you, Christian? I sure am, ma'am. Well, it's pretty special. Come on, you guys. Let's leave our driver to revel in their glory. See you around, mate. Bye. Adios, superstar. Now that's how you finish off the dirt tour. You competed in every race they threw at you. And what's more, you took the gold in every single event. Exactly. You really deserve this. Ending it all with a podium finish in the Super Series final. I couldn't be more proud of you if I tried. Same here. I told you you'd become an international superstar if you listened to me. And guess what? Now you are. It's great that we're ending this on such a high. I can't believe we're stopping now. Who knows what our driver can do next? I know. Goodbyes can be tough.But I'm sure the next big racing challenge is right round the corner for our driver. I'll be in touch as soon as I know more. For now, take care and keep on having fun out there. うわ、なんかめちゃくちゃな実績の数が出たんだけど。なんか3つぐらい出たような気がする。終わったぜ、でも。エンディング来る？あるわ。エンディング来たー。ある。ごめん、音楽がないから悲しいけど、今日はエンディング見て終わりましょう。それではこの辺で失礼します。いや、ちょっと待て。でもエンディング終わった後にその左側の1923みたいなやつを一回見たいから見よう。でもこれで一応クリアですね。クリアクリアね。こんなにたくさんの人がね、開発に携わってるんですね。
セントラルアート。まあ、皆さんもね、今でもね、活躍している方がいらっしゃるんだと思うんですよね。グループリートビークルアーティスト。テクニカルアートスーパーバイザー。プロダクションマネージャー。なるほどね。そうですか。こんなにいるんだねって思うよね。ゲームクリアした後のスタッフロードを見ると。スポンサーの数すげえなー。これ全部ライセンス取ったのか。やーばいね。ステッカーとかね。車のステッカーとか。まあ、コース上のフラッグとかですけど。すごい数だな。音楽がね、こんだけ入ってるっていうことですよ。ちょっとね、YouTube で上げる分にはね、全部音楽がコンテンツクレームに引っかかるんで、動画自体が公開できなくなってしまうんで消してるんですけど、
実際プレイする場合はね、あの音楽オンにしてプレイした方がね楽しいですよ。さて終わりました。さて終わったんですけど、まあメインミッション大体終わったと見ていいでしょう。基本まあプラチナは取りに行かないんで、問題はこいつですね。これこれこれ、こいつ何なのっていう話何なのって話で、これがもしかしたらすごい大変なのではっていう気も、ジムカーナか。あ、ジムカーナ、え？ジムカーナのミッション。え、まあ、ニクソンで行こうか。え？え、これなんだ？何をするんだろう？ビターシーコンパウンド。多分ジムカーナだと思うけど。え？何するんだろう？ 19分の0だったけどね。ミッションコンプリート80分の0。え、なんだこりゃ。どういうこと？オールエリアスペシャルミッション。まあ、80ってのはこれ全部でね。あ、時間制限なし？もしかして。ん？あ、ジムカーナ自由に遊べますせ的なやつ。なんか、なんだろう。なんか褒めてくれないからわかんない。音が鳴らないからな。え？これ、何？何をどうしたらいいんだ？あーん？なんだ、なんかゲットするっていうのは分かったな。え、何なんだろう。でもつまり何なんだろうな。あのパッケージを全部ゲットしてくるみたいな話？9分の2。あーはん。まあ、絶対あると思う。ないか。ないな。あるだろう。ないな。え、これ何なんだろうな。目的がわからんな。あー、落ちた。あーあー。え、でもまあなんか自由になんか走れますよ的な感じなのかな。あ、ひどいな。でもこうやって見るとあるね、1個。もうとりあえず上に上がらないといけないでしょ。広い。これはでももう確かに打足ではあるね、もう。あるね、1個。ジャンプしろってか。落ちた。もう車の限界までやってみるか、じゃあ。どっから登るんだっけ？あっちか。
ちとこっち。あ、あったあったあった。もう車限界ですよ。ここか。はあ。これなんか野良で全部探すのはしんどいな。あー、ここの上に1個ある。あああれ無理じゃね。無理。あ、こっち変わったな。どっちかっていうとめちゃくちゃ広いんだけど。こんな広かったんだ。あー違う。オッケー、分かった。どっから行くかは分かった。でももう車が持たない。あー無理ー。あーでもかっこいいな。かっこよくないですかこの感じ。あれ人乗ってる。はあはあはあ。まあここにあるのは分かった。これ別になんかジムカーナー決めたって何にもなんないしね。え待って、なるな。えなんだ。え嘘。え、待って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 。え、あー何これ。え、あこれは無理ですよ。やる気ないものあーはんはんはん。なんかジムカーナの技をたくさんやってみてくれみたいなことだね。ちょっとまあ完全にぶっ壊れるまでやってみるか。ここの下行けそうだぞ。あった。え？パッケージ違うのか。え、なんだろうな、これパッケージ違うのが何個かあるな。あー、もう軸曲がってきましたよ。いい感じだ。こっちの方が、いやーでもこれってロールバー曲がったりすんのかな。それはないか、さすがに。これ絶対あるわ、この中どっかに。で多分これをあの中をずっとまっすぐ行くみたいなミッションもありそうな気がする。あるだろうな。あれでもロールバー曲がってきてない。大丈夫。
ぱりなんかあるんだな。ずっと回ってると出てくるな。ミッションクリアが。なんなんだろう。あ、もうやばい。パワーステーション、あー、なるほど、あった。どこだろうね。あと、まあなあ、あるの。パイプクリーナー3周ぐらい、多分もう出てこないかな。ってことはここも出てくるのか。Can you dig it? 出てきたな。あー、ここもあるわ。じゃあ、あー、あるね。で、ここはドリフトで抜けるみたいなやつだと思うけど、ないな。2つか、2つともドリフトで抜けないと出てこなそうだな。あれ、もうタイヤが。ライト片方つかないし、そうそう、タイヤ取れそう。ロールバー、あれ、ロールバー曲がってる気がするな。曲がってますよね。いや、曲がってないのかな、わかんねえな。むしろこのモードが解放された時の方がなんか自由度は増してる気がするよ。ここもか。オッケー、あった。ああ、無理やったな。あるな、あるんだ。あるんだ。ちょっと待って、あるんだな、いっぱい。あ、なんかゾーンってこれ3つ、あー、統合したゾーンね。これ多分トリプルループみたいなやつがあったから、多分あれはそうなんだと思うよ。トリプルループしないといけないんだと思うよ。あー、これ難しいな。なんか刺さるな。あ、でもそろそろマシンも限界。また自走できなくなったら今日終了するんで。これダメ、全然ダメ。
あーフォーク、あーここでのスピンもあるんだ。だったらあるわな。おや、ないんか。ないのかな。結構うまく回ってると思うよ。これ完全に入ったね。完全に入ったんだけどな。あここは。あった。フォークリフト。無理だった。これはダメージでかいのでは？もうやばいじゃん。やばいね。でも走れる。ダメージありの設定にしてるんだけど、なんか完全には死なないの。なし。あーここのジャンプありそう。いやあると思う。まああったな。コンテナギャップ。うわこれもあるね。出てこない。あれ来た。こんな遅いタイミングで食うときあるんだ。あそこにあるな。これどうやって取るんだろう。待って待って、わーって落ちる。あった。これはなんかやり方次第では本当に YouTube 受けするようなことができそうな気がするなぁ。とっても俺にはそういう才能がないのでやりませんけど。終わった。あ終わった。マジで。あーあるよな、たまにあるやつ。あーちょっと引っかかってるだけだな。いたいたいた。これ思いっきり一回正面衝突してみようか。そしたらさすがに壊れるんじゃない？いや、強いな。壊れないのかもしれない。あ、壊れないわ、これ以上。これ多分360度ロールとか。でしょうね。あると思った。コークスクリューザパイプ。あると思った。それはあると思ったな。わあ。まあでもこんなもんじゃないですかね。わかんないけど。リタイア。
sick moves, dude. いや、まあ結構遊んだぜ。うん。まあこれは確かにちょっと楽しいかもしれない。でもこれは全部埋める気にはならないな。パワーステーション、これ、これでも全部場所同じなんじゃないの？スタートする位置が違うだけなんじゃないかな。そこ確認しようか。あれ、でも同じか。同じだね。やっぱり。同じ同じ。はい、といったところで、この辺で終わります。ご視聴ありがとうございました。